많이 담가. 굵게 드시고. 알지 수 있지 마세. 아, 그냥 아무도 들어가 있어.おはようございます。今日はこの前牧民さんの家から買ってきた羊の頭をまだ処理してないので、頭を処理したいと思います。頭とか毛が生えてるところ、あ、うまいよ、よいしょ。ではまず必要なものはガスバーナーです。いやー、ちょっと洗っていいかな。ちょっと洗ってくるわ。Kata tadi. Oh, go tisu hihku ma. Hihku. Hai. ガスはオン。炙るの。잘 씹어. 아부르요. 언니 갖고 아부르. 언니 담가. 또 넣어서下に置いて炙りまくる。炙ってるよ。こんな感じで炙っていきます。그리고 이시 이거 되니 그래 이들 알아 굵게 드시고 정말 거의 통통 갈아드세요. 뭐나 찾았어요. दूध मुझे भूख करे थे उम्र थे कुछ तो
애지수 있지 마세요.なんかやじってる。どうかい。キャット、もう一回こすります。また毛がついてる。また毛がついてるよ。足。あっちでしょ。同じように毛を落としていきます。これ犬食べるから。나름 갖다 놓고 주시죠. 사나 오지. 뭐 여기다. 뭐 gas 애질 뒤치 드세요. 기기시티 엄마한테 난다 그랬지 또. 엄마가 와야 참 오고 남 축구 시대. 네. 고기を取って新しいやつね。新しいこういうなんていうのギザギザのスポンジで焦げのとこを取らないと苦くなるから。これ나름다르잖아。こうやって。엄마 이거 있잖아. Oh, that you have. こういう焦げのとこ取ってあげて。
гоё наранд бөө гэж харуулаарай заяа. Ойлгосноо? シンバみたいに。 Аха. チリー。 I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I believe I can fly. 煮る前にここをね、この筋肉を切っといてあげる。 Коа. Ямар раф харагдсан бэ? ここ切っといてあげる。 Ума халгаа. Don't go there. It's so あれдэндүү юу? Жуус уугаад лолипоп. Та замаалж байна. Нусан гараад. Амар ширүү харагдаж байна. I love to. I love juice. I love juice の歌歌ってる。 Раф. さっき調理して。 I believe I can fly. I believe. 頭と足と尻尾の部分を煮ています。味はもう本当に塩だけです。足、尻尾。これを食べます。じゃあ、はい。終わりました。食べましょう。ラートにしちゃった。Kasi tik-tik-tik simbetin mo. Ko. Ah, gitu. Arado. Gitu. Namda trabajas mo? 口の中にめっちゃ草あるやんこれ。かわいちょ。Zapsal zayas to bito. やだ、草すごい入ってるじゃないか。元の中草いっぱい入ってた。3時間ぐらい煮たからすぐ
骨から外れた。ちょっと金額して。よぬとティして大変とか見てく道。もう目ん玉が落ちた。これお魚と一緒で目の裏を食べるので、目を出しておこう。道の出しておこう。はい、これでもういい。これは尻尾。これもこうやって取れるから。なんだったらおがかいすよ。おがってました。なんだったらどれを押して。じゃあバツしよう。下を頭で OK。 これでみんなで分けて食べましょう。ほらいとこいつってこの喉仏のところは食べない。じゃあ OK バツしよう。